よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー、どうも。それも心配してましたよ。すいません、本当に、もう結構長い間、約1ヶ月で休みましたね。え、意外とこう、はい、情報出してないから。そうなんですよ、意外と皆さん知らずに、知らずにいろんな説が、散髪やった時いろんな説流れてて、はい、もともとは何やったの、前回の二血の前日か、はい、そうですね、結構キンキンに言われたよ、はい、うん、にちょっとそれ話すのは、うん、さっきこっちちょっと話さなダメなんですよ。え、おいたしたのこれ、うん、まあ1月の後半ぐらいにやっと実家に帰れたんですよ、僕、うん、大阪の、はいはい、で大阪の実家で、まあ、あの親戚の子らにこうお年玉配って、はあ、まあ、おかんとかにもあげて、はあ、餅食べて、はあ、で意外とこう時間が余ったの。餅好きやな。食べるでしょ1月の20日でも餅食べて何が悪いんですか。も実家の餅好きやな。6 6食べました。あれ若い時にああ言って生きって携帯持ち出してみたいかな。ああ帰るよ、三つやった。いや、懐かしいわ。懐かしいですね。おかんに生きにながらお餅の数言うてた小林さんが、はいはいはい、餅2個ずつ3倍で6食べました、ね、好きすぎて、はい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 、ね、で意外と時間余ったな思って、で、あ、まあ、新年、まあ、僕にとっては新年、はいはい、大阪やったから、はい、ちょっと友達の服屋さんに新年の挨拶でも行くかなで行ったんですよ、はい、でほな、ああ久々だからコーヒー飲んでって紙コップでね、コーヒー出してくれたんですよね。ほんでありがとう言ってコーヒー持とうとしたらつかめなくて紙コップが、怖怖怖怖、何や何やこのコップ何やって言って、いや普通の紙コップやって、あれと思って見たら小指曲がってるんですよ。うわー怖っ、あれ何やこれ。で指でこうやったら戻るんですよ。え、何や何やってなって、うん、いやお前病院行けって言われて、うん、あ、明日東京で行くわってだから小指があれやったら力入らへんからな。いやそうなんですよ、で東京戻って、まあ、かかりつけの骨継ぎ屋みたいなのあるんですよね、骨継ぎ屋さん、まあ、あの整体見たところでこれこんなんなんすよって、ってなって、いや行くとこちゃうって病院行かんと、はい、ごめんなさい痛いでしょこれって、いや全然痛くないんですよ、単に指曲がってるだけでって言って、あれってなって触られて、これ痛いでしょ、いや押されてる痛さです、これ痛いでしょ、いや押されてる痛さです、紹介状書きますって、紹介状書かれて、まあ大きい病院行ったんですよ、で行ったら小林さんこれ腱切れてますってなって、小指のね、めちゃくちゃ痛いでしょって言われて、いや全く痛くないんですよ、いやいや小林さん、あの指の剣って拷問で切るやつですから、自白させるような時ですよ、痛いでしょ、いや痛くないんですよ痛くないと俺が言ってるんですよって言って、そうかってなって、分かりました、それ痛くない原因分かんないですけど、とりあえず固めます、ってこれ固めて、まあまあ十中八九戻らないですけど、まあ、日常生活正直支障ないですって。小林さんが例えばピアニストの方とか、まあ、ダンサー、まあ、バレリーナの人とかやったらこれ大手術なんですよ、神経戻すって、かなり大きい手術で成功率もそんな高くない手術で、お金も高いですから、まあとりあえず神経安定させるために3月いっぱいまでこれ固定して指伸ばした状態でいてください、で外して、まあもしかしたら戻るかもしれないですけど、まあ十中八九戻んないですけど、日常生活は支障ないんで、まあ、慣れてもらって、まあ、いろいろ難しいんですけど、はあはあはあ、で結局それやったんですよ、でそっからそのかかりつけの言うたら整体のとこ戻って、こう何ですか、超音波治療というかさ、あとこの辺をこう退化しないようにマッサージしてもらうのをやってるんですよ、でその時にちょっと相談したんですよね、俺ね実はこの 2,3 ヶ月ずっとお腹張ってるんですよ、もうパンパンなんですよお腹だけが、で僕お腹、まあ、年末11月ぐらいからお腹だけパンパンやから、なんかガス抜きたいなと思って夜中走り込みしたり
サウナいつも3セット5セットとか行ってたんですよ。それでも治んないんですよねって言ったら、あ、ほんなら近くの内科行って処方箋書いてもらったらいいんちゃいますって。薬局で売ってる薬より多分効くでしょ、確かに言うて、それをってそのまままたかかりつけの言うたら、まあ、診療所みたいな行って、こうなんですよって、えってなって、ちょっと触らせてください、お腹ってで言うたら、へその下ぐらいをグーって押すんですよ。痛いでしょって言われて、いや痛くないですいや痛いでしょ、いや押されてる痛さですもう一回行きますよグーって言うと、俺もう後ろ行って、何してんすかみたいになって、あれってなって、痛点どこ行ってそうなんですよ。あ、じゃあ詳しいちょっと実験していいですかって言われて、こうジュニアさんもやります、もう簡単な実験なんで、つま先立ちで5秒で全く力入れずにストーンと戻すだけです、はあ、これやってくださいって言われて、はい、で1、2、3、4、5で力入れたらダメですよ、戻してくださいってポンと戻って、僕立てなくなって、おおらってなって、え、紹介状書きますってなって、また大病院行ったんですよ。で行って血液検査だ、レントゲンだ、CT だ、まあ、4つ5つ検査回されて、で診察室に呼ばれた時に、小林さん今から手術しますって、え、なんすかって、僕もちょっとこういうケース初めてなんですけど、盲腸です、おうおうおう、で多分小林さん、え、なんか紹介状に書いてたんですけど 2,3 ヶ月これやったんですかって、はい、そうか、これえらいことになってるかもしれないです、ほうほうほう、とりあえず手術してお腹開かな分かんないんで、17時から手術開始ですって言って、昼頃やったんですよ。で、あ、マジですか、まあどれぐらい、え、入院になりますって言って、ね、明日の朝帰れるのが最短です、で小林さん50ですよね、多分1ヶ月ですって言って、ってなって、1ヶ月入院が50歳とは普通です、はあはあ、マジですか、そうやろな、俺15歳の時に救急車で運ばれて、はい、盲腸で、はい、でそれで1週間ぐらいだもん、ああそうなんだ、ね、15歳やから、はいはい、はい、そうなんです、うん、で17時から手術やと思って、どんなもんなんですか手術って思って、最短20分です、でこの病院の今までの最長で4時間です、4時間ってなって、わかりました、まあいろいろ準備して、で取りに帰れるもん、とりあえず、まあ、入院は決まったから、うんうんうん、取りに帰って、まあ、マネージャーとかに連絡して、こうこうこうなったから、ごめんごめんって手術や今から言って、うん、で手術始まって、うん、17時に始まったんですよ、うん、で全身麻酔で、はい、小林さんと起こされて、終わりました手術、終わりました、ああ今何時ですか、10時半ですって、5時間半かかったんですよ、え、何やったんですか僕ってなって、もうその時はもう苦しみで痛くて切った後やから、何やったんですかって言ったら、結局、小林さんが盲腸いわゆる虫垂炎をあまりにほったらかしにしすぎてて、はあはあはあ、盲腸が破けて、はあ、そっからもう胃とか腸の老廃物が出まくって、まあ言うたらうんことか、はあ、海とかがお腹でパンパンになってました、そんな中俺走り込みとかサウナとかガンあと日村さんと爆食いとかガンガンやってたんですよ、ああでそれの除去に時間かかって、あそうだ、今からもうこれもう7カ所ぐらい開けたんで、ああ1ヶ月はもう入院です確実です、ああああうーわー1ヶ月ですか、タバコどうするんですかみたいな言うて、俺そこでいや、やめてくださいよって言われて、でそっから入院だ、結局腹膜炎っていう、虫垂炎盲腸は、はあ、でそれが進んだら腹膜、まあ、いわゆる病名だから腹膜炎、はあはあはい、で盲腸を除去して腸小腸と大腸ちょっと切って結んでみたいな、はあ、大手術で、そっからですよ、でまあ高校生やったらね2週間とかなんですけど、まあ50ですもんね、まあ、1ヶ月は入院してくださいって言われて、そっから入院生活です、人生初、人生初、あそう、はい、え、オペも初、オペも初、あ
そうか、腹切ったら初なんですよ。初か、初。あ、ジュニアさん7、8回ですか。俺はもうほんまチンコ以外全部目覚めいやいやいや、これまあチンコもわからんからじゃあな、はい、自己申告やからね。で入院生活ですよ。ああ、まあ結局2週間で退院できたんですよ。あ、早い。ほんま、えらい早いです、10歩歩くん記録です。はあはあ、最初10歩歩く練習するんですけど。ああ、今もあれだ、塀出ましたとか。あれすごいですよ。あれはね、本当大人になって今も剃ってもらうの。そ、もうね、1センチぐらいです。あ、そんな感じなんや。はい、俺らの頃も結構全部ね、剃ってくれたけど、今はもうバーッと切らないんで、こうちょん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 みたいな。そうや、もう医学がもう全然ちゃうやろな、当時。そっから管通して、なんかこう見ながら手術するみたいな。あ、そうなんや。そうです。俺らの頃、ほんで、でも塀はまだ聞かれるの。そうなんですよ。そこはやっぱ原始的な。原始的というか。おなら出ましたか言って。あれ嬉しいですよ。え、いわゆる主治医一人と、まあ言ったらそれを、まあ統括してるお医者さん、偉いお医者さん、はい、でこの人のサブの、はあ、メインの3人のお医者さんと看護師さん6人ぐらいで囲んで、へえ、出そうですか、はあ、どうでしょうねそうですかっていうのは 2,3 日繰り返して、はあ、はい、で3日目ぐらいに、うん、どうですかって言われて、はあ、やってみますなんか、はい行きますよ、プーってうわーその人たちの前で、はい、あ、そうだ、出たーみたいな。いや嬉しい思て、あ、はい、そうなんや。まだ管も2本つないでる状態で、はい、この管がね、もうしんどかったですわ。もうずっと管つなぎっぱなしなんで、寝返り打てないっていうね。もう何よりタバコ吸えないっていう。その管はね、はい、小橋さん、はい、まあ申し訳ない、あ、ベテランクラン家から言わせてもらうとベテランクダーから、あ、ベテランクダーから言わせてもらうと、もうそんなもん、ま、ここに入ってる管、はい、ここに通ってる管、はい、一番辛いのは尿道です。あ、最初尿道も入れました。尿道に入ってる管、もうたまらんよ。俺最初入れてました。ああ、あれ便利ですやん。え、これ俺一生無理ですかって言いたくなるぐらい。尿道ガバガバ、いや、ガバガバじゃなく、だから多分、多分それも、はい、もう進歩してるよ。ああ、もうそらず進んでると思う、技術が、はい、俺らの頃なんてもうほんまに無意識でガーッ引き抜いて、それだけは勘弁してくれっつって。だからもうそれ分かってるから、はい、俺この間の人工股関節の時も、はい、オペします、全身麻酔です、なんか怖いことありませんか言われるから、はい、あれだけはやめてくださいっつって、はい、それだけは勘弁してくださいっつって看護師さん来てもらって、死瓶でやったから、はいはい、だ、念書は書きました。それだから今はもしかしたら、今やったらそんな痛くないんかもね。でも念書書きましたよ、やっぱり。わざ、そういうふうに暴れて抜いてしまう人もおるんで、ああ、その場合、ああ、拘束しますと、あの手足を、ああ、それの念書書いてもらえますかって。もうそれももう麻酔のを朦朧として意識ながら、はい最初剣道小林って書いてもらいましたから、ね、あ、違う違う、小林で本名の方で書き直しみたいな。これ芸名あるあるやな、芸名あるある。俺もしょっちゅうチアラジュニアって書くもん。そう、病院で何するにも、そこの病院のシステムは青年絶対間違えたらあかんから、点滴とか食事とか、はいはい、薬とか、はいはい、何をするにもまず言わされるやろ、はい、青年月日と名前言わされるんですよ。何回かやっぱ剣道小林って言ってもってされましたからね、で、あれ便利じゃないですか。いや、だから俺つけたことあります。おしっこ行かなくていいんですよ。これどうなってんすかって聞いたら、いや、膀胱に溜まったら自動的に吸い上げますんで。あ、じゃあ俺らのことちゃうわ。あ、ちゃいます。違う違う違う、俺らもやって垂れ流してる感じのやつが管を通ってって言われた、うん、はい、あ、おもらししたもん。そうそうそう、だから今も膀胱に溜まったやつがもう全然違うわ。はい、ああ、いいですよ。だからおしっこしたいってならないんです。もう溜まった時点でシュンって吸い上げるから。すごいね。すっごい。いや、俺のもう一個の、はい、もう一個の管地獄、管地獄、顔面バキバキ、はい、ご飯もちろん食べれない、はい、
栄養入れないといけない、はい、点滴だけじゃ持たない、はい、鼻から折れてるね、折れてる鼻から管とぶっとい管通して、はい、それを胃に直接入れるための管、はいはい、ほんでぶっといの通じゃね、はい、ぶっといの通ったこの中を通ってる細い管を抜くとこの管が貫通するっていうシステムやね、うん、それはねまた研修医みたいな人がやったんよ。ゴリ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 、まあ、人でもね、うん、で1回目失敗で2回目ゴリゴリゴリ失敗3回目痛い痛い痛いでやっと通った、はい、ほんで中の細い管を抜くのと一緒に太いのを抜けてしまいました4回目やらせよって言いたいんけど、はい、全く栄養取ったから、はい、怖い師匠が怒ったことや普段怒らへん師匠がはぁー、はい。で2週間ぐらいもう出ま…でだから2週間で本当病院で出たんですよ僕。だからいろいろ医学も進歩してるし、はい、俺がそのバイクで事故ったのがもう二十数年前、はい、もう全然違うやろし全然違うし、ね、でまあ世間も違うから、はい、病院の屋上でタバコ吸いだからね。そうですよね。おう探したんですよ俺も。おうどっかないかも。おうおうおう。どっかないかでうろうろしてたらその思惑バレてて、うん、まあこちら初日に没収されてるんで。お
ポケット開けられて俺の欠けてる上着の、はいはい、これは没収しておきますみたいな、うわーなんて、大橋さん、あの夜中にうろうろしてましたよねって言われて、はあ、え、バレてたんですか、タバコ探してたでしょ、あの病院敷地内全部今はもうダメですし、あの今コロナなんで、はあ、外出れないですから、はあはあ、買えないです、はあはあ、で差し入れもチェックさせてもらいますか、はあはあはあ、完全に封じられたんです、いませんやろな、個室で、はい、なあ、はい、なんか吸われたりしたらもう大問題やもんな、そうです、多分、はい、だもう禁煙パイプだけ買ってきてもらってマネージャーに、でもそれで動けるから余計つらいな、いやそうなんです、こっちの方がまだはい、うん、そうそうそう、もうな、はい、諦めつくというか、諦めもう2日目から立てましたから僕、ああそうか、でもう10歩歩けて2日目でこれいけるぞってなって、いやつらかったな、えほんでタバコやめた、いや退院の日に真っ先にパチンコ屋駆け込んでパッこれはうまいやろな、喫煙所で俺一人こうやってましたからめちゃくちゃうまかったです、それは美味しいやろな、そのままコンビニ行ってビール買って、ああキャー怖かったと思いますよ、コンビニの店員さんうわーって言ってましたよ、そら美味しいやろな、うまかった、ああまあもうもうゲソゲソなんですよ今、だから筋トレだけもうダメです今、お開くから、でもなんかそんな見た目はそこまで、そうでしょう、見ます、足とかこれね、もう俺こんなんなってるんですよこれ、ほうほうほうあれ細ないですかなんやそれ小枝チョコや、
これ復帰一発目。はい。あ、ありがとうございます。顔を出したのはこれが初めて。なるほどね。でも、うん、タブレットあるから。ああそうです。なあ。はい。もう俺らの頃なんてテレビディを持ち込むかどうかみたいな。そうですそうですね。時やったから。やっぱ改めて明日のジョー見た名作でしたやっぱり。いや見るな。俺も人のこと言われへんけど。名作でしたね。今見れるからね。あ、ちょっと待って、あれはどうなの？病院食は。液体4つ出されました。あ、まず、具なしのおすまし汁、うん、で、おもゆ、うん、わかります、うん、おかゆの表面の水分だけすくったやつ。いや小林さん、はい、いきなりそれスタートが、はい、もうだいぶ上位ですよ。え、そこになってやったーやねん。どういうことですか？いや、鼻からずっと管通してて、なんか口から摂取したい、はい、口から摂取したい、はい、ダメですダメですダメです、やっと折れた歯の隙間から思いいいですよ、よっしゃそう、まあ僕 も、まあ、1週間近くずっと管でしたけど、右足折れてる俺がもう踊りまくって、いやもう思い踊りを思いで、うん、ただ思いがうまい。うまいやろ。うまかった。あの味付けもほぼしてないんですけど、病院食やから。それがうまく感じるというね、うん、1週間ぶりの飯は、うん、うまーってなって、だからグレードアップしていくごとに美味しくないというか。あ、そう。はい。思いゆから、7分がゆ、5分がゆ、はいはいはい、3分がゆ、はいはい、白米ってなるんですけど、はい、なんかもう刺激欲しくなって、はい、七味とかないですかとか言って、はい、ちょっと刺激物一応やめときましょうみたいな。だからね、はい、もうさっきほんま入院するっていう時に俺に一歩遅れたかったん。もう入院に欠かせないものはこれやって俺もう教えてあげたわ。なんすかなんすか。結局入院をもうほんま皆さんこれから入院されることがあったら、はいはい、結果入院患者を支えるのはご飯ですよ、はい、マジでご飯ですよ。もう最強やから。確かに。たまにあれめちゃくちゃあれが支えてくれるのよ。たまについてきたんですよ。ついてきた袋の、この言うた岩のりがうまかった。めちゃくちゃ美味しいやろ。めちゃくちゃ美味しい。俺だこの間も人工股関節で入院する時はもう、はい、もうほんまにもうコロナで家族も誰も来へん、じゃあ誰が支えてくれた、うん、言ったら桃屋。マジで桃屋。あれ鏡の中の